皆さんこんにちは。今回はですね、中村すみれ女流棋聖と張謙二段との扇興杯女流最強戦本戦1回戦のハイライトをお伝えしたいと思います。では初手から見ていきたいと思います。張謙二段の黒番です。いきなりね、目外しから来ましたね。これ中村女流棋聖に対する、これはちょっとした挑発ですね、これね。ではこっちに打ちまして、まあ中村女流棋聖はね、いつもの2連星です。で、桂馬にしまって、まあかかりましたね。で、まあ二間に開いて、で、三々に入りました。まあ定石手順ですね、ここまではね。そして開きました。で、こっち、そこで、まあこっちを抑えましたね、はい。で、まあこっち、大ゲイマにね、開きました。まあ警戒な一手ですね。これに対していちいちね、相手にせずに大ゲイマに開くと。足早な一手だと思います。で、当たり打って下がりましたね。で、ここでまあこっちかかりまして、まあ押して、跳ねて、伸びて、押して、跳ねて、で、切りましたね。まあこれ切るのはね、まあそんな、無謀な手ではないです。これ本手ですね、切る手がね。で、まあ、一見で、まあ、受けました。まあ、受ける手も、これも本手ですね、ここではね。そして、ここで、駆け継いだ手が、ちょっとどうだったんでしょうかね。まあ、これ、切った手前、まあ、これ、こう伸びたかったですね、こうやってね。こう伸びたかったです。切った手前ね。しかし、まあ、ここでね、駆け継いでしまいました。で、まあ、ここ、伸びられて、結局、この石取られてしまいましたね。はい。まあ、動き出しはあるんですけれども、で、まあ、かかって、まあ、ここではね、コスミつけて、まあ、桂馬に、まあ、開きましたね。まあ、コスミつけて開いた方がね、単に桂馬に開くと、まあ、三々入られた時に、ちょっと眼形怪しいので、コスミつけて、まあ、ちょっと相手強くしてもね、三、開いた方が桂馬にね、まあ、三々の味をね、緩和してはいますね、こっちの方がね。で、まあ、ここで、隅を守りました。はい。で、まあ、ここで、ここに打ちました。これ非常に大きいところですね、ここもね。はい。目に見えないんですけれども、こういう感覚は素晴らしいですね。中村女流棋聖のね。で、まあ、ここ、まあ、この2目をね、まあ、取りましたね、これでね。で、ここで、まあ、打ち込みましたね、ここにね。で、ここで、まあ、肩ついて、で、ここまで行きましたね、ここまでね。まあ、この手の意味はですね、まあそうです。この石をちょっと働かそうというか、まあこれ引っ張り出して、まあこれが取れればっていう話なんですけど、この石がね。まあそんなことはないと思うんですけど、まあとにかく、まあそういう手ですね。はい、この石をちょっとまあ働かせるというか、まあ引っ張り出そうというか、まあそういう手ですね、この手はね。まあ、これに対してまあこう押しましたね。はい。押しました。で、まあ一間飛びまして、で、ここでここにつけましたね。まあ、つけた手では、まあ、これ難しいんですけれども、まあ、こっちの方が良かったみたいですね。こっちの方が。こっちの方が良かったみたいなんですけれども、まあ、ちょっと難しいところですね。はい。ここでつけました。まあ、要するに、この石が取られなければ別にどうでもいいですから、切られてね。で、まあ、ここ伸びまして、で、当たり打って、で、桂馬に飛びました。逃げましたね。はい。で、まあ、ここでですね、まあ、ここでちょっと、付け越したのは、これはちょっと勇み足でしたね。中村女流棋聖ね。これは勇み足だったと思います。こう言ってこう行くんですけれども、伸びられてね、これ逃げないといけないじゃないですか。白、この3子ね。で、逃げるんですけれども、で、桂馬に打たれて、で、また逃げないといけないですかね。で、最初から、結局ね、ここで、付け越すよりも、最初からこう逃げた方が良かったですね。最初から。単にね、逃げた方が良かったと思います。まあ、しかし、まあ、こう打ちましてね。まあ、こうなりました。で、まあ、ここでね、さあ、黒もここで、ここ付ける手が大躍進でしたね。これはですね、まあ、ここに打たれて、これどうなったかって言ったら、このね、よくあるじゃないですか。竹符のなんかね、形になってる、ダメ詰まりの形になってるんですね、これ。この一手によって。で、この一手すごい悪手でしたね。で、まあ、こう跳ねるんですけれども、まあ、逃げて、で、こうにするんですよね。
で、こう取りまして、で、まあこれ、コウ立て、ここぐらいしかないんですか、黒はね、うん、本当に。これが、まあ、唯一のコウ立てなんですけれども、まあ、すっきり解消してしまいましたね。まあ、受ける手もありましたよ。まあ、受ける手もありましたけど、まあ、解消しました。中村女流棋聖はね、相変わらずやっぱりコウはあんまり好きじゃないみたいですね。見た感じ。だから、あんまりコウ争いはあんまりしないですね。で、跳ねたんですけれども、これがまたちょっと問題ですね。ここはですね、こう伸びないといけないんですよね。はい。伸びないといけなかったです。伸びてどうかということなんですけれども、結局ね、まあ、ここで跳ねまして、これ切られたときに、問題なのは、この要石が取れないんですよ。どうやっても。この要石が。だから結局ね、ここだけこの、取られて、これを石もはっきり取れないんですよ。それが問題でした。まあ当たり打つんですけど、こういかれて、結局取れないじゃないですか。で下がって、で跳ねてね。で押さえて、まあここでは、これよく間違いやすいんですけれども、ここでね、これ継ぐのは良くないですよ。これ継ぐのは良くないですよ、ここでは。ここで継ぐのはこう、ここ当てられて、これは良くないです。はい。さあ、ここではですね、中村女流棋聖が実戦でね、示しますけれども、まあ、こう、跳ねる手がね、本手ですね、ここをね、跳ねる手が。で、押さえて、そこでここを継ぐということですね。で、これでですね、まあ、当たり打って、まあ、跳ねて、下がって、こうですね、またこうになりました。これ丸々取られて、ここはこうですから、しかもこれ、こう白が勝ったら、この石も危ないですから、黒はね。これはね、全然黒が有利なこうじゃないですからね。で、まあ抜きまして、で、まあこう立て打ちまして、で、抜きまして、で、継ぎまして、で、下がりまして、で、切りまして、で、取りまして、で、こうつけました。まあこう立てとしてつけまして、まあここをね、まあたくさん取れればいいや、と。いうことなんですけれども、まあこれに対してはね、まあ簡明に行くのであれば、これ取っちゃってもよかったと思います。はい。ちょっと損ですけれども、まあこれでもね、これ取ってますので、この石をね。これでも十分打てたかなっていう気はします。はい。簡明にね。しかし、まあここでまあ頑張りますね。まあもちろん頑張るのがね、本手なんですけれども。跳ねて、跳ねて、伸びて、ついで、伸びて。さあ、ここでまた、取ってきましたね。さあ、まあ、コウ立てはここにいっぱいあるんですけれども、さあ、ここで、ここ曲がって、この、こう、もう解消してしまいましたね、曲がることによって。これはちょっと損しましたよ。白は。これはちょっとね、判断ミスです。というのは、なぜかって言ったらですね、これはですね、まあ、コウ立てがね、実はですね、白はたくさんあるんですよ。ここの切りとかもあるし、ここのね、ここも当たりとかもあるし、で、まあ、こっちにもあるじゃないですか、コウ立てが。で、コウ立てがね、結構あったのに、コウをやらないっていうのは、まあ、いくら、コウが嫌いだといえども、これはちょっと、どうだったんでしょうかね。これは判断ミスだったと思います。コウをやるべきだったと思いますね。コウ立てがありましたから、ところどころに。だったんですけれどもね。まあ、実戦こう言って、まあ、これ取りましたね、結局ね。はい。これ取りました、黒。これは大きいです、黒も。だってこのコウは、まあ、負けたら、黒が負けたら、この石も取られそうなコウですから、これは大きいです、大きかったですよ。だいぶ差が詰まりましたね。10目ぐらいあったのが、もう4目ぐらいになりましたから、で、まあ、ここを打ちまして、まあ、一間飛んで、押して、さあ、こう伸びたんですけれども、こう伸びた手が、これ、全然違うと、打つべきところに行ってないですね、この手は。ここは、こういうように打って、この辺の眼形を確保しないといけないですね。眼形を確保しないといけなかったです。こっちの、これが本手でした。しかし、まあ、ここに行きまして、で、ここで、まあ、中村、女流棋聖はね、しっかりね、ここに打ちまして、眼形をね、なくしてますね、ここに行ってね。で、まあ、ここ、曲がって、で、こすんで、
で、まあ、ここでまた打ち込んできましたね。はい。まあ、ちょっと不利なのを意識してるのかもしれません。で、まあ、ここで一応覗いて、継いで一件取りました。で、またね、ここに打ちまして、乱戦に持ち込んできましたね。ここはもう押しまして、伸びて、で、伸びて、で、跳ねましたね。跳ねてきましたね。まあ、跳ねるというのは本手ではありますね。乱戦に持ち込まないと、ここはちょっと勝てないので、今。黒はね、で、ここ切りまして、こう打ちまして、で、ここでね、こう出たんですけれども、こう出た手が、まあ、そんなにいい手ではなさそうですね。まあ、ここではですね、こう跳ねた方が良かったです、こうやって。跳ねた方が良かったですね。はい。跳ねて押さえたら、まあ、こう下がって、継いだら、こんな感じでね。打つのが本手だったみたいです。で、まあ、黒こう逃げてということですね。はい。だったんですけれども、まあ、難しいですね。ここは難しいですから、まあ、こういって、まあ、出ましたね。はい。まあ、大体こう出る手っていうのはあんまり良くないと言われるんですけれども、さあ、ここでですね、まあ、跳ねまして、押さえて、継ぎまして、で、跳ねまして、押さえて、さあ、ここでですね、これ切ったんですけれども、これはあんまりいい手じゃなかったです。これはいい手じゃないです。はい。うん、これはいい手じゃないですね。ここではですね、ここに行くのがね、妙手でしたね。まあ、これよくなんか妙手、手筋手みたいなのよく出てくるんですけれども、ここに打つ手が、まあ、いい手ですね。この4子を取ることができますね、これで。この一子が働いて。で、まあ、こういうふうにダメを詰めるのは、まあ、こういうふうにね、言って、まあ、切ってもこれで、まあ、こっちからダメ詰められないですから、黒はね。こっちからダメ詰めるしかないんですけど、これでね、取れているという妙手ですね。あと、まあ、ここで、ここでですね、こう言ってもあるんですけれども、こう行くのは、またこの第2弾の妙手がありまして、これ。こう切る手がまた妙手なんですよね、これね。これ取るわけにはいけないでしょ、これ。取ったらこれで抜いて、この4目取られてしまいますので、まあここでね、やっぱりこっちのダメを詰めるんですけれども、まあこう行ってね、こう当たり打って、ついで、まあ当たり打っても、これダメですね。当たり打ってこれダメだし、これでね。あと、ここで、まあ、こう、取るのも、また、こう、当たり打つのがね、これが、告げないですね。この石が今度は働いて。ね。これで、まあ、取れているというね、非常にいいね、妙手がありました。ここにね。だったんですけれども、まあ、実戦ではこっち跳ねますよね。ちょっと、形勢が、これは分からなくなりました。2目ぐらいになりましたから、これでね。で、当たり打って、跳ねて、まあ、脱出しようという、手ですよね、これね。抜いて、で、ここ、まあ、かけつきまして、まあ、取りまして、で、跳ねて、まあ、跳ねて、当たり打って、ついで、で、出て、まあ、脱出はしましたけれども、さあ、ここですね、問題、ここ。まあ、ここが問題ですね。これでね、もう今、1目半なんですよね。なんでかって言ったらですね、ここで黒がですね、まあ、ここにこんな感じで打てば、これはですね、この3子が取られてるんですよ。要石である。で、これ生きることができるんですよね。はい。で、これ細かくなります。はい。もともとここの辺取ってた石が、この3子取って生きる。しかもこれ死にそうじゃない、死にそうだったじゃないですか、この石。これはね、かなり大きかったです。もしこう打たれたらね、もうかなりこれはもう本当に寄せ勝負になってました。ここに打たれたらね。しかしね、実戦ではですね、ここではなくてね、こう押してきたんですよね、ここね。これが問題でしたね。まあ、ここまではいいんですけれども、まだね、まだいいんですけれども、まあ、どっちみち悪手になりますね。もう、この、こう伸びたということは、これ生かすっていうことじゃないですか。はい。で、これを生かしてきたっていうこと自体が問題だったんです。で、ここで守りまして、で、駆け継ぎまして、まあ、結局、ここに打って、この石、は守ったんですけれども、まあ、白にね、ここに打たれて、これでね、
これちょっと困りましたね。というのはこれでこの3子はもう取れないじゃないですか、黒は。しかもこれ今後手一眼しかないですよ。しかもこの白はもう連絡してますし、これでね中で生きないといけないんですよ。まあ、生きられるかどうかなんですけれども、どこも、まあ、これ跳ねるんですけれども、まあ当たり打って継いだんですけれども、さあここでねこっち取れて、これでもう取れてますよ。この4子は取れないですね。これね、この2子が取れてますから、要石の。そしてまあここでね、ここダメ詰めるんですけど、これダメ詰めるのはまあぶっちゃけ全く意味のない点です ね、 これね。ダメ詰めたところでこれは2手ありますし、これはもう1手ですから、ダメ詰めるの意味がないですよね、これね。でこれ覗かれまして、ここにね、これでこの黒石が今ゼロ眼ですね。ゼロ眼、いくらなんでもゼロ眼なら生きれないでしょう。ゼロ眼になってしまいました。でまあこれでもうほぼね、これ取られましたね。ほぼ取られました。でまあここ打つんですけれども、ここ行ってね、でここに打ちましたけれども、もうこれ捨てましたね、気前よく。はい、もうこれ取れば勝ちですから、これ取れば勝ちですからね、取るからね、気前よくね、食べてちょうだいみたいな感じですね。はい、でもこう打ちまして、もうこう跳ねてね、もう完全にこれ死にましたね。これね、完璧に死にました。でまあこう打つんですけれども、まあここ打ちまして、で結局ねここでね、黒番のね蝶々二段がね投了しましたね。はい、まあこれ取られたらもうダメですね。20目20何目ありますから、差がね6目ぐらいありますね。はい、そうですね、この碁はですねやはりね、まあ中村女流棋聖からすれば、まあ、勝って当たり前の相手なんですけれども、まあ、その勝って当たり前の相手にね、まあ、当たり前のように干渉したという碁だったんではないでしょうかね。はい、以上です。